中島秀馬です。コロナ禍の中、多くの音楽家たちは演奏の場を失うことになりました。そこで僭越ながら私がインターネットを通じた演奏をお届けする長野音楽家元気プロジェクトを立ち上げました。長野出身の音楽家の皆様に竹風堂ホールにお集まりいただきまして演奏をしていただきました。素敵な演奏ばかりでございます。ぜひお楽しみいただけますようにお願いを申し上げます。トリオレゾナンスです。サキソフォンの林美和です。ピアノの山中和子です。バイオリンの細川夏子です。1曲目はメンデルスゾーン作曲ピアノトリオ第1番第1楽章です。お聴きください。Thank you.
続きまして、プーランクのオーボエ、ファゴット、ピアノのための三重奏曲を演奏させていただきます。本日は、オーボエ、ファゴットの代わりにバイオリンとサクソフォンとピアノの、三重奏でお聴きいただきます。続いての曲はアストル・ピアソラ作曲、リベルタンボです。
トリオレゾナンスさんですけれども、3人での演奏ということで、レゾナンスっていうのはそもそもどういう意味なんですか、細川さん。レゾナンスってフランス語で、はい、響きとかそういう意味なんですけれども。なるほど、はい。そうですね。で、私たち3人ちょっと変わった編成なんですけど、はい。そうですよね。なかなか、うん、そうですね、見られないような、編成で、なので曲も、もともとあるオリジナルのものがないので、うん、それをこう書き直したり、林さんがこう、チェロパートを書き直してくれたりとか、はい、まあ私がちょっと考えてのパートをね、ちょっと弾いたりとか、いろいろするんですけども、はい、まあ、ちょっとその、それぞれがこう、うん、ちょっとね、こう、なかなか見ないような、こう、それぞれの響きが、こう、一つになった時に、すごく新しく新鮮で、こう、美しい響きっていうのを3人で演奏した時に発見することができたので、うん、それをもとにちょっとレゾナンスという響きという名前をつけて活動をしています。なるほど、はい、そういう意味だったんですね。その響きの素晴らしい3人はいつから一緒にやってらっしゃるんでしょうか。あ、2013年に結成をということは8年ぐらいってことですよね。そうですね。そうですね。じゃあもう本当にもう。なんというか、ツーといえばか、みたいな、そんな感じでしょうかね。ツーといえばか。演奏でツーといえばかって言わないかな。最初はトランペットの方から仲良しだったので。あ、そうなんですね。それで、やってみたいねって急に、そんなこと最初思いつきませんでしたよね。楽器も違うし。でも、先ほど野村さんにちょろっとお話したんです。はい、まあ、ワインが好きとかそういう。言っちゃいました。仲良し。ワインつながりで、まあ、はい。でもプライベートなところから始まったので、うん、音楽もすごくそのレゾナンス響き合いっていうことがすごく自然にできてると思います。そうなんですね。はい、ちなみに全然関係ないんですが、ワイン一番お強いのはどなたですか？あ、今笑われた山中先生ですか？林先生ですよ。林先生もなかなかですよね。やっぱり一番飲めるのは、量飲めるのは林さんですね。何でも飲めるのは林さん。そうです。ワインがお好きなのは、和子さんかな。和子さん。なるほど。和子さん。はいはい。夏子さんは私なんでしょう。はい。何担当でしょう。飲むよね。飲めば強い。うん。飲めば、そんなにすごく飲む、そう、飲めば強いっていう感じで。でもワインのイメージがあるね。ナスコさんウイスキーだよね。何でも強い。今こうやって4分割のオンラインになってますけど、オンライン飲み会なんていうのもされました？私したことあります。3人では。3人では、うん、してないのはないです。ね、そうでしたか。はい。わかりました。じゃあ音楽の話に戻したいと思いますけれども。そんなちょっとね、他にはない編成のお三方ということなんですけれども、今回の演奏していただいた曲も、やっぱり他ではちょっと聴くことができないような曲になっている感じでしょうかね。山中さん、いかがでしょう？うん、はい。はい、ピアノ、メンテスゾンの話を私はさせていただいて、はいはい、ピアノトリオ、ピアノ三重奏っていうのは、うん、
基本的にはバイオリン、チェロ、ピアノの3人でやるのが、まあ、うん、普通のスタイルなんですけども、はい、今回、チェロパートを林さんがテナーサックスで演奏するということで、うん、いつも林さんがとても大変なんですね、楽譜を書き換えるのが。なるほど。そうか、楽譜を書くところから始まるっていうことなんですね。深い響きで、もうチェロにも待ってない、出だしがソロで始まるんですけれども、私たちが多分本番に一番かけてる曲かもしれなくて、うん、3人とも大好きな曲なので、メンデルスゾーンをまず3人ともやろうと決めました。なるほど。林さん、今、山中さんからとても林さんが苦労されているというお話がありましたけれども。はい。はい。サキソフォンという楽器は、非常にこう、音域が狭いんですね。バイオリンやチェロの、まあ、半分くらいしか音域がないので、曲をこう、吹くときに、どうしてもこう、上がりきって、で行きたいところを下げてしまわなきゃならないとか、いろいろとこうアレンジするのにちょっとこう手間がかかると言いますか、あとは弦を弾く独特のピチカートっていう奏法とかあるんですけれども、はい、ああいったものがたくさんある曲だと、やはり噛んでやるのはとても難しかったりとか、そういったところが今回メンデルスゾーンはそれでもまだ頑張れる、楽曲だったかなという感じで。他にもね、やりたい曲いっぱいあるんですけれども、なかなか、物理的に不可能な楽曲も多いのが、な感じです。はい。でも、その苦労を厭わないというか、苦労と思わないで演奏を楽しんでらっしゃるっていう、そんな感じをお見受けするんですけれども、どうでしょうか。そうですね。まずは仲間に恵まれているというところがありますかね。そういう、なんかサックスで入るという、オリジナルの楽器を二人はやってるので、違う楽器でも一緒にものを作って、音楽を作っていこうとしてくれるお二人とやれることがまずは感謝してますね。はい。なので、ちょっと違うって言われても、頑張れます。そうなんですね。細川さん、細川さんはバイオリンなんですけど、なんか、オーボエの、本来だったらば、オーボエのパートをバイオリンで演奏してらっしゃる曲もあるんですよね。そうですね、プランクの曲なんですけども、2曲、ゆったりした2曲なんですけど、まあ、とはいえ、私は林さんのように、こう、楽譜を書き換えたり、音をこう書き換えたりとか、音域を変えたりっていう人が、まあ、オーボエとそんなにこう音域変わらないっていうこともあって、で、そういう苦労はなく演奏はできてるんですけれども、はい、やっぱり管楽器は、フラットがたくさんこう、ついてる、調整がすごくこう、得意というか、吹きやすいんですよね、きっと。そうですね。で、バイオリンは、弦楽器は、どちらかというと、ちょっと、フラットいっぱいついてると、ちょっと嫌だねっていう、音程が取りにくいねとかね、ちょっと弾きにくいとかってね、よくそういうふうにこう、言われる方多いと思うんですけども、だってちょっと音程が取りにくいっていう苦労はあるんですけども、でも私、あえてあまりこう、オリジナルの音源を聞かずにちょっとやろうかなと、どうしてもこう、似させよう、寄せようと思うと、そう、寄せていくと、ちょっとこう、自分がパッとこう、その曲からもらったインスピレーションとか、こう、雰囲気っていうのが、もしかしたら、なんか、こう、オリジナルはもっと違ったってなってしまった時に、こう、自分の中で迷いとか、あと、まあ、ちょっと違うんじゃないかとかね、なんかそういう風に持っちゃうと、やっぱ演奏に出ちゃうので、まずやっぱ自分がこう、感じる、このプランクのいい、こう、素敵な、こう、もらった、音楽からもらった、この素敵な、こう、感情、そして、あと、まあ、林さんと、和子さんと、これ美和ちゃんとね、和子さんとやった時のその3人の新しい響きっていうのを楽しもうと思って、なのであまりこうなんか深く、私は深く考えずにって言ったらあれなんですけど、なんかやっぱその時に感じたものを大事にしようと思って、このプラグはいつも演奏しています。こういうお話を聞いて音楽を聴くと、なんかいろんな発見がありそうですよね。ピアソラのリベルタンゴなんですけども、これもまた皆さんそれぞれに、いろんな、楽器のパートをやってらっしゃるっていうお話を伺いましたけれども、ご苦労はありましたか？山中さん。はい。はい、
これは本当に先ほどの読み替えとかと違って、3人で本当にいろんな、同じリベル単語のいろんな編曲の楽譜を寄せ集めて、3人でやるのにどれが一番いいかっていうので、なかなか面白いレゾナンス、オリジナルの楽譜、うん、編曲をしたわけではありませんけれども、いろんな編曲から取ってきて、一つのこう形にして、割と3人では気に入っている、うん、編曲になりました。もちろん、またまたサクソフォンの林さんは大変なんですけど、相変わらずね。でも、すごくバイオリン、細川さんのすごい素敵なバイオリンと、なんか、この曲はクラシックとまたちょっと違う、響き合いって、そのレゾナンスがまたちょっと新鮮で、インパクトがあって、私たちも演奏していてすごく楽しいです。うんうんおー、そうなんですね。まあ、今、曲のお話を伺ってきたんですけれども、そんな素敵な曲、まあ、今回、長野、音楽が元気プロジェクトということでですね、無観客で、そして、配信でという形になったわけなんですけど、皆さんそれぞれそういった、まあ、コロナ禍の中での演奏スタイルっていうのは経験はされていらっしゃいますか？いかがですか、林さん。そうですね。配信スタイルのものは、まあ、数多くではないんですけれども、うん、多少経験させていただきました。今回初めてですね、このコロナ禍で。今回が初めて。はい。どうでしたか？演奏してみて。ああいった環境の中で。そうですね。まずこう、ライブで演奏するのと、録音をするっていうことの、こう、を、目に見えない大きな違いに気づいたと言いますか、うん。どの辺が違いました？もうどちらもね、やっぱ緊張するんですけれども、やはりライブっていうのはお客さんとその空間を一緒に作っている、うんうん、テンションを上げられもしますし、まあ下げられるっていうか、お客さん反応では、やっぱこっちもこう、ドキドキするようなこともあったり、うん、ただなんかこう配信ってなると、またそれとは違った緊張感といいますか、うん、なんか自分との戦いみたいなところもあったり。戦いには。はい、なので、まあ、いろいろなことに気づかされる、うん、配信スタイルだなと思っています。でも楽しんで演奏はできましたでしょうかね。あ、そうですね。なんかより、三人の音、三人での響きだったりとか、うん、相手がしていることにすごくこう耳やこう気持ちを寄せていけた感じは、配信の時にはありましたね、うん。はい。なるほど、そうなんですね。細川さん、いかがですか？そうですね。はい、本当に林さんがおっしゃったように、やっぱりこうCD と CD の録音のスタイルと、こうね、ライブの録音の、ライブでのスタイルとは全然違う。なんかその中間のような感じがしました。まあ、録音、配信なので、録画、まあ何回も撮り直しができると言ったら、そうなんですけれども、はい、とはいえ、現場ではもうほぼライブのような状態で、3人でこう集中力出して、もうここでっていう勝負っていう風に弾いてるので、やっぱり何回も何回も取り直しっていうのは体力的にも集中力的にも難しいところがあったので、うん、そういうところは CD のこう録音とは全然違う。CD の録音ってね、細かく切って録音し直したりとかね、うんうんうん、できちゃうので、だけどやっぱり動画もあるとそこまでは細かくできないっていうこともあって、うん、なかなかちょっと、まあ、まあ、スタイルとしてはすごくシビアなスタイルだなと思って演奏はいたします。シビアでした。やっぱりね、ライブだともう一回何か事故があっても、もうそれが生ってね、これこそライブっていうふうに、もうそのままいっちゃうし、お客さんもやっぱりそのライブ感楽しんでるから、一瞬のその事故っていうことよりも、こう全体の雰囲気をもう楽しんでくださってるから。だけどやっぱりね、CD はまたその逆、もっとシビアに聞くから、一音一音ちゃんと取らないと、本当にお客さんってこうシビアに聞いてるから、評価下がってしまう。まあ、その中間が、なんかこう、まあ、ウェブ配信というか、こうね、はいはい、配信かなっていう感じがしました。はい。ここが演奏家の方たちにすると、とっても新しいところかもしれないですね。うん。山中さん、いかがでしたか？そうですね。はい、何しろ、普段から録音っていうのはすごい緊張するんです。うん、もうライブの演奏はもちろん、ミスをしたりとかしちゃいけないんですけれども、なっちゃんの言ったように事故があろうが、それはもうその先の音楽で大きくもう、なんていうの、集中して、
なかったことにするわけじゃないですけども、それはなんかこう、うまく音楽の中で溶けてくれるんですけど、うん、やっぱりなんか録画されていると、ワールドさんにそれぞれ自分のこう、ミスを深く反省しちゃう。なんだか、そう、本当に緊張度は、私はライブよりもよっぽど緊張しました。でも、ライブ、そう、でもライブ感って今、ナチュラに言った通り、うん、でも、録音とは、ただの録音とは違う。うん、もう私たちの動きも、音も両方撮っていただいているので、全くライブの気持ちと同じですけど、なんか失敗をした時の、なんか、なんて言うんでしょうね、落ち込みというか、なんか弾きながら、決まったと思ったりする度合いは、やっぱりライブよりもきついですね。そうでしたか。でも、私たちが普段ライブでやってるような演奏を、お伝えできたとは思います。アンサンブル感っていうんでしょうか。それは3人のすごい信頼感で、私は、うん、それも発見でとても嬉しかったです。もう、それぞれ緊張してるんですけれども、で、ライブとも違う、録音とも違う。でも、やっぱりもう自然に培ってきたそのアンサンブル感っていうのは、うん、多分演奏に出てたんではないかと、それはちょっと嬉しかったです。なるほど、そうでしたか。きっと普段のね、その演奏会の時よりも、より多くの方に、その皆さんの演奏っていうのは伝えられているんじゃないかと、まあ実際にね、こう配信ということですので、思うんですけれども、そういう意味で何かこう、こういったことを伝えたいっていうようなことを思われて演奏されましたでしょうかね。山中さん、いかがですか？いや、今伺って、そうか、たくさんの人が聞くんだって。うん、今更も、そんなことは怖くて思ってないですね。そうですか。もう、本当にいつものホールで演奏してるっていう、うんうん、聞いてくださる方に向かって届けるっていうだけの気持ちで、うん、すごい たくさんの方がこの配信を見るんだって、なんてことは考えたら多分怖くて聞けないと思って、結果的にそうなるかもしれませんけど、いつもの私たちの音楽を、うん、演奏しようっていう気持ちだけでしたね。平常心だったということですね。はい。細川さんいかがですか？そうですね。私も和子さんと同じですね。やっぱりそうですね。確かに今私もそんなにたくさんの人が聞いているのかなと思って。そうかと思ってね。それがウェブ配信ならではの良さですよね。うん、そこの会場以上の人が聞いてくれるっていう。まあでもこのね、この中でなかなか、本当はコンサート行きたいんだけど、やっぱりちょっと不安で行けないとか、まあ演奏家も本当はやりたいんだけれども、感染対策どこまでこうできるかっていう不安で開催できないだとか、うん、やっぱりこういろいろ規制がある中で、まあこういう形であっても、本当はまでね、もちろん弾きたいのはあれなんですけれども、うん、こういう形であっても、3人のこうアンサンブルっていうのを、お客さんに聞いていただけるっていうのは、すごくありがたいし、嬉しいことであって、うん、まあね、やっぱりこうどうしても機械越しになる、わけですけども、3人のアンサンブル、3人が音楽を楽しんで、うん、演奏してるっていうのが伝わればいいなと思って、演奏していました。きっと伝わってるんじゃないかなと思いますけれども、はい。だっていいです。はい。林さんも楽しんで演奏ね、先ほどもおっしゃってましたけれども、何かこう、やっぱり音楽を待ってらっしゃる方が大勢いると思うんですよね。そういう方に向けて何か、思いというか、そういったものはありましたか？あ、林さん。あ、はい。ごめんなさい。待っている方へ、そうですね。まあ、いろいろな状況でこの配信というものを見ている方がいらっしゃると思うんですけれども、それは例えば、こう自分たちの知り合いが、例えばしばらく会っていない友達だったりが、あ、今こんなことをやってるんだって知ってもらえたりとか、そういう喜びもあったり、あと、お家でずっとこういる状況になってしまっているような方、そういった方が、こう、音楽っていうものに触れるっていうふうに、この配信を見てくださっている方もいたり、いろいろ状況があると思うんですけれども、うん、まあ、こちらからは本当にこう、思いというか、音楽をただただ本当に伝えたい、うん、うん、このアンサンブルを、聞いて、なんか、何か、まあ、思ってもらうというよりは、この時間を一緒に過ごしてもらいたいなっていう、うん、うん、そんな気持ちで、思ってますけれども、はい。
ありがとうございます。なんか、三人とお話ししていて、すごい元気になってくる感じがするんですけど、その元気が演奏からもきっと皆さんにね、伝えられてるんじゃないかななんて思いましたが、そんな元気なお三方なんですけど、まあ、いわゆるコロナ禍の中、どんなふうにお過ごしでした？山中さん。はい。はい、まあ、私は信濃町という田舎に住んでいるので、はい、あまりそのコロナ禍の、インパクトもそんなに強く受けず、まあ、来てくださる生徒さんのレッスンとかは、ちょっと地味に続けていて、うん、ただ、やっぱり演奏会のをするということは、コンサートを決めると、そのためにみんなで会って、まず曲を決めたり、打ち合わせをしたり、練習をしたりっていう、その人と会うっていう時間が、突然なくなったので、それは本当に、寂しいし、心細いし、自分で一人で演奏していても、なんか、やっぱりこう作り上げるものっていう、ことの時間がなかったのは、それは本当にもう寂しかったですね。うん、もう、現実的に人と会わないっていう、うね、あって、さっきのなっちゃんが言ったように曲決めたり、けんけんがくがく、ちょっと音出してみたり、これは良くないんじゃないって、そういう時間が私たちの音楽をすごく豊かにしてくれるので、やっぱり音楽を語り合える、まあ、そうじゃなくてもいいんですけど、飲み仲間でもいいんですけど、何しろ、人と一緒に共に時間を過ごすことがなかったの、私はすごく寂しかったです。その寂しさは何かで紛らわせていらっしゃいました？まあ、でもやろうと思って、まあ、そんなに思ったほどはできませんでしたけど、うん、次やろうと思う曲を練習するとか、うん、まあ、でも割とただ時間の歩みが遅くなっただけで、私はその劇的に、うん、ポカッと開いたっていうような感じはなかったですね。日常っていうのを、まあ、美しい自然の中に住んでいるので、時間も悠久として流れるので、私は多分すごくストレスは少なかった方だと思います。あ、そうですか。それは、素敵な環境というのは羨ましい感じがしますよね。夏子さんはいかがでしたか？そうですね。私は、まあ、去年の緊急事態宣言の時は、はい、本当にこう、すべてが、ストップした感じで、うん、まあ、演奏会はもちろん去年と2月、3月ぐらいから全部ストップしましたし、あと、まあ、対面、まあ、レッスンですね。生徒さんとのレッスンですね。これも、まあ、ちょっと私、いろいろ日本国内、ちょっといろんなところ行ってる関係もあって、まあ、ほぼストップ。まだオンラインレッスンとかがまだ全然こうできなかった時ですね。ほぼストップして、多分2、3ヶ月本当に無職みたいな。何しようしたから。何時に起きてもいいんだけどって、本当そういう時間になってしまって。はいはい、ね、では、そんな時に、ちょっと目覚めたのが、筋トレに目覚めまして。そうなんですか？そうなんですね。筋トレ、そうなんです。初めの、そうなんです。本当に私、筋トレとか、またマラソンとか運動とか、本当に無用の人生だったんですけども、もうちょっと、まあ、あまりにも体動かさなすぎて、ちょっとやっぱこう、胃がちょっとおかしくなったりだとか、ちょっとやっぱこう、体調不良になったんですね。やっぱりこう、運動しなきゃいけないと思って、初めはちょっとこう、1日1時間ぐらい歩こうと思って、家の周りの公園を歩いたりしてて、もうどんどん物足りなくなってきて、YouTube とかで、筋トレの動画を見直して、そこから、でも1日10分ぐらいスクワットだとか、本当に簡単な素人ができるようなものから始めて、で、あっという間に、5キロぐらい体重が。そうなんですか？うん。そうなんです。落ちて、で、その後、さらに物足りなくなって、今はちょっとジムに行って、バーベルを上げてます。今は本当に、もう、今もダイエットとかそういうのじゃなくて、もう本当筋肉をつけるっていう。体作りな感じ。ことにハマそうな感じ。お腹こう、むつに割れてるとかないですか？でも目指してます。割れは少し入ってますとか、ね。でも、夏子さん、それは、今後の演奏活動にはどうでしょう？何か影響がありそうですか？演奏活動に役立つかどうかはわかんないんですけども、ただ、体力はつきました。ねえ、そうでしょうね。体力はね、ついたので、
あんまりね、硬い筋肉つけちゃうと、ちょっと楽器にどんな支障があるのか。でもね、バイオリニストの後藤龍君、龍さんとかね、はい、もう、龍じゃないですか、空手やって。まあ、だからといって上手になれるっていうことはないと思うんですけど、でも私、趣味がない人生だったんですけど、なんかこの頃中に、なんか今までね、ヨガとかやったことあったんですけど、なんかあまり続かなくて、自分には運動無理なのかなと思ってたところに、筋トレかと思って、もう本当地味に、バイオリンの練習と一緒で、もう何回も何回も反復練習って。そういうのがあってるのかもしれないです。なるほど。新たな自分を発見されたということです。はい。すごい。音楽さんとか関係ないんですけど。はい。そんなことをしていったら、あっという間にこう、日が経って、っていう感じでした。充実されてましたね、じゃあね。そうですね。林さんはいかがでしたか？私もそうですね、演奏からと教える教室が全てストップしてしまいましたので、本当にこう、一日しっかり空いてしまった状況だったんですね。で、ちょっと幸せだったのが、はい、演奏というか練習できるスペースが、はい、確保できたので、なんかこう、こういう時じゃないとさらえないような、ちょっとこう、大きい、コンチェルトをさらってみるとか、そういう自分の、なんかこう、普段だと仕事の合間でじゃないとさらえない環境なんですけれども、なんかこう、ゆっくり時間をとって、大きな曲をこう練習するみたいな、そういうことは、なんか自分の中で、決めて、せっかく、音出しのできる場所があったので、まあ、それは、使わせていただいて、過ごしてみたことが一つと、あとは、私、松本市に今住んでいるんですけれども、はい、極力ですね、やっぱその散歩をしようと思いまして、で、お城、松本城の方ですとか、昔からある、街並みなど、ちょっとこう、こんなに歩くことって今までなかったと思うんですけれども、初めて松本を散策してみたんですね。そしたら、すごいこう、井戸がたくさんある街で有名なんですけれども、はい。水がすごくこう、水に溢れてる、なんていうのかな。いろんなところに、こう、水の景色があって、川だったり、井戸だったり。で、このコロナ禍ですごく発見できたのが、松本の街並みの良さ。はい。林さんがおすすめする、松本の一番いいところってどこですか？そうですね。まあ、私が住んでいるところが、はい、まあ、割と街中なんですけれども、やっぱちょっと、そこから外れたところにも川、大きな川がありまして、その川沿いなんかは私は毎日歩いてて、山も見れて、ちょうど、こう、桜並木、まだ咲いてないんですけれどね、そういう木の、はい、風景があったりとかで、そこは割と毎日歩くようにしてし、ね。じゃあこの配信ご覧になっている方で、林さんに会いたい方は、松本の川沿いを歩くとお会いできるかもしれないですね。そうですね。なんかふらふら歩いて可能性もあるかもしれない。ぜひ声かけてください。細川さんに会いたい方はジムに行って。ジムに。山中さんに会いたい方はどうしましょう。信濃町に。信濃町です。今、真っ白な雪景色で美しいですよ。はいはい。でもこれからまた春になるとね。もう北国の春で、もう感動的に、本当に、クラシックの曲で春をつくのが多分一番多いと思うんですけれども、はい、特に作曲家ドイツ人が多いですけども、北ドイツとかの、まあ、こっち、私も東京から引っ越してきたんですけども、信濃町に住んだ、春の喜びとか、そう、たくさんあるんですね、曲がね。でも、ドイツとかの暗い冬が終わって、パーっといっぺんに、あらゆる花がいっぺんに咲くんですね。東京だったら、まあ桜が咲いて、ツツジが咲いてとかなるんですけれども、いっぺんに咲くんです。スミレも水仙も桜も。で、北国の春の喜びって、すごくそのクラシック音楽で春の喜びを歌った曲がとても多いので、なんかそれがとても、なんでしょう、自分の感情として、とても理解できるようになって、こういうとこ住んでよかったなと
思ったりもしました。あ、そうなんですね。そんなお気持ちをこれからね、春に向けてまた3人で、ぜひ演奏にこうぶつけていただければななんて思うんですけれども、じゃあ最後にちょっとお聞きしたいんですが、このコロナ禍を経て、いろいろ新しいご経験もされたり、それぞれ皆さん、お三方、ご自分のために充実したお時間を過ごされてきたようなんですが、これから何かこんなことにチャレンジしてみたいっていうことがあったら、教えていただけますか。じゃあ、林さんからいいですか。チャレンジですか。そうですね。コロナのことがあってかわからないんですけれども、やっぱこう人が集まることの大切さというか、そういうものをすごくこう感じるようになったので、少ない人数でも大きい、たくさんの人数でもいいので、やはりちょっとこう自分、このアンサンブルもそうですし、自分の活動のその、メンバーと、で、やっぱりこう演奏する機会をどんな形でも、やっぱ作っていけたらいいなっていうのが、一番やっていきたいことだなというふうには思っています。はい。はい、ありがとうございます。細川さん、いかがですか？そうですね。このコロナ禍、演奏家たち、たくさんこう、みんなで集まれない中でも、いろんなこう、工夫をして、コンサートを、行ってきたと思うんですね。今現在ももちろんそうですけれども、今までのこう自由の形にとらわれない方法で音楽家がこう音楽をこう発信していくっていう、そういうこう知恵を私たち音楽家つけたと思うんですね。やっぱり、ただ、それをね、こう、積極的にする人間と、やっぱりこう、どうしても新しい、誰にとっても新しいことなので、消極的になるこう人間、コロナ禍でこう、二手の人間、音楽家がいるなと思ってこう、見てたんですね。で、私も消極的なタイプなので、やっぱ何か自分からこう、発信しないと、やっぱりこのコロナ禍、自分からこう、演奏する場がなくなってる今、自分から何かしないと、やっぱりこう、自分が演奏する場がどんどんこう、なくなっていって、演奏する意味がなくなっていく。音楽家である意味がなくなってしまうんじゃないかっていうふうに、そんなふうにこう、不安に思った、コロナ禍の期間だったんですけども、今回ね、こういうプロジェクトに、他にもね、いろんなプロジェクトに参加させていただいて、自分でもこういうふうに今までの形にとらわれない新しい方法で、お客様に音楽を届けることができる。自分が音楽をこんなに愛してるんだ、楽しんでるんだっていうのをお客さんと共有することができる。で、お客さんも明るい気持ちになって、こんな絶対生の音楽聴きに行こうと思ってもらいたいだとか、そういうふうな機会をこう自分も、できるんだって、そういう機会、持てるんだっていうふうに思ったのが、とても大きなこう収穫だったので、多分まだこの新しい生活様式っていうのは、多分しばらく続くと思うので、こう自分ができること、チャレンジ、本当、何にチャレンジって、これから考えていくところなんですけれども、これまでの形にとらわれない、お客さんへの音楽の発信の仕方っていうのを、どんどんチャレンジしていけたらいいなっていうふうに思っています。なんかすごく期待が、大きくなってきました。すごく楽しみにしてます。はい。じゃあ、山中さん、お願いします。はい。今回、本当この動画の、機会をいただいて、先ほどお話したように3人のアンサンブルをまた、楽しく実感できたからこそ、やはり今までお客様の前で弾いてた幸せ、本当に同じ空間で同じ、やっぱり私レゾナンスじゃないですけど、コンサートホールの響きというのはみんなで共有できるので、やはりそういう、改めて本当に皆さんに聴いていただくコンサートの幸せっていうことを思いましたし、やっぱりちょうどそのコロナの大変な時に、ドイツの文化大臣の方が芸術と、それは演劇でも何でも含まれると思いますけど、もう、生命維持に必要不可欠っていう言い方をなさったんですね。そこまで人間の潤いにとかじゃなくて、生命維持に必要不可欠だって、いう、その、すごい素敵な女性の文化大臣の方がおっしゃった時、なんかとても心を強くして、私たちは何か人にとって、大事なことを伝えることができる音楽というのをやってるんだなってことを、改めて、思ってすごく幸せな気分になりましたし、もうどんどん林さんのおっしゃるようにコンサートをしていきたいってとても思いました。
わかりました。ありがとうございます。本当に今度はぜひですね、生で皆さんに音楽届けていただく機会も期待してますので、これからも頑張ってください。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。